おはようございます。というわけで今日もね西成に来てるわけなんですが、ちょっとね今日は、何もすることがないというか、何をしようかなとか思いながら、歩いてるんですけど、ちょっとねベタなとこ行こうかなと思います。西成の、三角公園かな、ちょっとね結構有名なんですけど、その周辺をねちょっと歩いてみようかなと思います。三角公園ですね。散髪は、切れるんですね、ここで。この辺アートが多いですね。
綺麗なカラフルな感じで、その前に思った以上に西成もグラフィティが多いなと思いますね。まあやっぱヒップホップの結構ね関係したりするんで、ちょっとね今思ったんですけど、これも落書きできないようにするこの対策なのかもしれないですね。結構古いですけど、というわけで戻ってきました。今日はねこんな感じでしました。まあね、三角公園周辺だったんですけど、思った以上にちょっとグラフィティとかそういうのが あるなと。今までその真っ暗闇であんまりそのグラフィティっていうのもあんまり気にしなかったんですけど、今回ねちょっと明るいうちから出てまあそのグラフィティですかね、ペイントされたものを見てきたんですけど、まあ多分探せばまだいろいろあると思います。というわけで今日はこんな感じで終わろうかなと思います。またね適当にちょっとブラッと行こうかなと思いますので、またよろしくお願いします。それではまた帰ります。裏番スピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、
悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。